はい、どうも皆さん、こんにちは。おはようございます。はい、やってもね、何回目やろう。と、リアルトラックですね。これの、配信後ですね。改めて、やっていきたいと思います。先ほどはですね、この曲からですね、やっていこうかなと思います。もう、大きなんで、まあ、本当にね、ちょっと、難しいんですけど、難しいか。今なんかパーキングなんだよね。ここに、今からね、向かう感じになりますね。はい。で、お荷物は空の樽を、樽をですね、キュート。まあ、上に軽いんですけども、うん、こういった感じ。はい。これは寝る時間で、あと6時間、寝るってことなので、6時間ですね。寝ていきたいと思います。とりあえず、落としてるの。日曜日のまでに。こんな仕事をするとはとは思うんですが。ではですね、行きましょう。あ、ちなみにね、最初こんな感じのスカイナーの帽子ですね。はい。だけども、頭ヘッドはどういう。ちょっとね、最近どういうと、まぶりたくなったので。どういうふうに思ってます。よくわかんない。では、行きましょう。じゃあ先に続きですね。行きまーす。直進です。さあ、左走行してくださいから、右手で行く。わかんないね。なるさん。
何をしたの？これで、いいの？この声が出す。なんか今日は映像さんに来るの？直進です。直進です。
直進です。
多いな。Thank you.
おぉ。わ。
右車線です。ん？右の出口です。落とせなかった。無視しようと思ったら落とせなかった。右方向です。また寒いとそう。左車線です。その後、左方向です。左方向です。これか。この先、左方向です。ホテナがあるので、返してる。左方向です。その後、そのまま直進です。ホテナに乗ってみたいと思います。ルートを再検索しています。これは、人材者かね。この先、右方向です。行きましたよね。右方向です。新しいルートを検索しています。右車線です。その後、右方向です。ここ、もう流れんか。右方向です。あ、むしろ受けられないんだ。そういうことはない。あるうちは、受けるんだけどね。マップの関係が受けないのもあるけど、しょうがない。そこだ。この先、右方向です。右方向です。
たら。ここに多分目の前の見えんなー目の影で。ルートを再検索しています。違う右方向です。ああ、ルールはルールなんだけど、ルールはね、みんな思いました。いや、本日は戻りましょう。この先、右方向です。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 あ、そうだったか。右車線です。その後右方向です。右方向です。右車線です。その後、右方向です。右方向です。直進です。うん、分かった。いいセール。え、大きな街なの、ここは。あ、うちにニュースになれた。
この先右方向です。右方向です。右車線です。その後、右の出口です。右の出口です。パーキングは直進です。なんか初めて来たんですけど、よくわかんない。ここを変えてみる。全館か。エンジンは切らないといけないのかな？うん。うん。うん。いけたね。すごい難しいんだけどね。なんで？不正な…不正だ？
え、だって、大きい女性が思う。重量、23トン。そうか。どうだ、見ようとしたら。右車線です。その後、右の出口です。
出てくる感じかね。右の出口です。スピードコースに、ロータリー、2番目の出口です。めっちゃ空気落としたやん。出口です。え、どこ？あっ、こんばんは。何これ、ちょっと狭い道だね。もう80キロも走れた。いいんですか。
ど。出口です。そうしたら飛んだと思われば、なんか。全体が向かう。うん。これ、ちょっと雰囲気が、だいぶ、上の形とかはなんか、違うものっていう方がまた見てみたいかな。じゃあこれ待ちよ。足で待ちそう。で、こういうのものですね。いやいやいや、ずっとですね。こんなのしてる。ゴング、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 それを見つめてもらっちゃうんですよ。直進です。でも、もうスタンドの味覚とは紙を使うのか、紙を取らないと道線の慎重に。でしょ。何でもある。こうしようか。本当に。
なんか、建築も、なんか違う、何がするよね。でも、やっけだね。逆転するっぽいもな。レビュー感と、足の時間が、逆にはいいんだけどな。いい感じがらしい。またあの狭いロータリー？ロータリー、2番目の出口です。出口です。綺麗だな。もう泣いてるの。もう泣いてあんなに体が気に入ってるのに。すごいなんか綺麗。そう、綺麗。やっとなんか綺麗に映れた感じ。私の時もいい。この人間もいい。喉忘れてた。ここから入っちゃう。ライブ室大丈夫です。寝るところはどこなの？すごいね。なんか、PPG に出てくるような、なんかあるよね。これガソリンスタンド。こんなメイクでもですね、住んだり。の中なの？こっちじゃない。こっちじゃない。日本みたいな感じになってる？もしかして。
まあいいや。ライブ休憩しよう。じゃあ、あなたもと出発ですね。小さな町ですね。いい感じの声です。あ、ロータリーか。何の用意や。ロータリー、一番目の出口です。出口です。お？全部ロータリー、止まる。右方向です。信号になっているのかな。
信号が変わってる。かなり多いけど、信号が。まあ、この街を見せてく感じなんだな。左車線です。その後、左方向です。かなり多いな。エンジンが起こってますね。左方向です。ここはな、ああ、問題か。まあ、胴体が連続してる。あ、またここにも国境があるね。国境があって。ないな。確認。あれにするのが。やってくれそうな数字構造は、ないな。国境を越えて、もう一回国境を越えるんだね。そんな感じだね。全部来てしまったらな。なるほどね。だいぶ、やん。ゲートから初めての道ってこと。この国境越えがなんか厳しかった。感じ。なんか、まぁ、ちょっと、人間と一緒にしなくてもいいけど。シングルプレスカーで読むタイミングでシングル欲しいよね、ほんと。ダメや。欲しいね。右方向です。いろいろ入っているわよか。なんだろう、なんかとか、何や、店舗並んでるとこ、感じのところに。でも、一度駐車ぐらいね、行ってもいい、駐車。普通とか、マークがついてるから、何なんだろう。で、もポンポン回って、3人で、出ちゃいます。あ、よくわかんない。まあいいね。これを、3番目の出口です。あ、ここのロータリーはいろいろね。出口です。地上みたいな雰囲気がある。白樺。だけど、
200マイル。この先、右方向です。右方向です。すごいところある。いろんな違うゲームが出ちゃうけど、グラセフの動きさんで、あちらに。グラセフの動きはないけど、グラセフになりそうな、なんかちょっと古い感じの、ロータリー、2番目の出口です。なんかそんなにね、こうなっちゃう。はい、出口です。いいのかな。前これ入ったら寝れんくなっちゃった。失敗チャンスだったよと。どうしたらいいの？なるほど。しかし、ごめんね、失礼しました。ボーイングの出発っていうのは約束。もっくは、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 もっこっち入ったらダメなのかな。一回中心にしたいと。めっちゃ重要くん。いいね。あ、もちろんです。本当に本当に。
ノートでしたね。昔、川の堤防沿いを1キロぐらいかな、それでしか覚えないです。それで思います。本当にすごい、本当にすごい、すごいあれだからね、めくらしい。あ、ちょうど吸い取ったんですよ。そこにとって、そこにとってはね、10秒間ね、これは。瞬間からね。なくなってからみたいな感じかな。よし。ルールは、一方を取るために、ルールはな、全然ルールなんて回ってないんだ。あ、これ多分事故を起こしたままなのかな。ほんと。でも、もう、あいつ、目の色出ちゃったけどね、出てないってことは、いいのかな。うん。でも、ここは通過してもいいみたいな感じ。もうそういうことね。まず、ここを通る。重量を測ってから、っていうことなんだろうね、多分。手のやるのか。手のやるの。探してみる。え？チェックをお返しします。取れたね。はい。よかった、ちょうど。レースに進んでいくとあったですわ。
応ここ60キロらしい。いやがおかしくない。はい、ゲア気がつかなくなる。びっくりしたら、ミシンも危ないかなと思った。左車線です。その後、左方向です。右方向です。右方向です。
結構こういうマッチングかというのが多いな。ここは。で、このところは空き家なのかな。ここら辺は空き家問題の、あれなんでしょうか。また暗くなってきたな。え、もう一回見るといかんかな。もう一回見るといかんかな。で、本当これでもこの人は見てるんですか。この後はもう一回見て、もう落ちてるし、もう一回入れないといけない感じやな。これまだ300キロか。ここあるから、あ、でもギリ玄関な。4時間4時間47分で、到着は、で、もう、あそこは2回もそうなんだ。スタートは、ね、でっかいの、もう一回見て、明るくしたかね。この先、左方向です。これが、思う。セーフ。左に来たね。みんな右に乗ってる。左方向です。
今日もね、左方向です。左方向です。わかりますね。行く感じなんだけど、現在広いね。すごい、ここで。で、僕はここか。そういう感じ？全然いい。全然いい。よし。
やっぱり良くなってきた。なって、それでは、いいですかね。見てみな、お姉ちゃんじゃんわ。新透明みたいな。そう。無理に言うなよ。なんか新透明みたいよね。この何ちゅうかな、山の。あ、でも、あれかな。メイホット、メイホットの感じに使う。あ、そうだ、でも。メイホットっぽい感じだ。かぶとと。右車線です。その後、右の出口です。右の出口です。左車線です。
って言われてね。どこしましょう。もう寝ていこうか。なんかやっと綺麗に散れた。もう道狭かったよね。私も寝てたんだけどな、まだ。左車線です。左車線。いいことか。右車線です。その後、右の出口です。右の出口です。左車線です。おお、やばいやばい、やばい、すごいですね。そうだな。まだ100キロあるけど、やっと来たって感じだね、ここまでの。3時間ぐらい配信するんだね。大丈夫は。あ、もうまだ2時間。
だな。AI か。勉強がなんかありすぎるな。もしかし。これ、ディーラー何ここ。もうちょっと、悪いしまったら、ここ行くか。こっからもう、ブログ、リフ、だね。ブログ、リフ。出発します。着いたね。直進です。どうすんなんでワンカンバー今日はちょっと痛い。よし。何か買ったの全然違う。まあ、約5時間ぐらい。あの、うん、あっと。左車線です。その後、左方向です。左車線って言われてるんですか。寝ないんですよ。寝なさいよ。詰めてくるな。大きな街がね、ロータリー一番目の出口です。何のかな、はい、出口です。ロータリー3番目の出口です。もう大変終わりだよ。もう最初に東京電車に上がって出口です。
ここにも工業団地。右方向です。あ、いやいや、不思議。はい、不思議。なんかオブジェが。どうしたらいいの？左車線です。その後、左方向です。お待ちから少し離れるかな？左方向です。長距離やるっていうのは相当無理なものがある。何やお姉さん、15ドルのお姉さん、お姉さん15ドルしました。ドルじゃない、15ユーロかかりましたね。そうそうなんですけど、右方向です。待ってくれよ、エンジン頑張れ、ボロボロのエンジン。すごい状態してる。あ、ハンバーガー美味しそうだ。ハンバーガー食べたいな。1番目の出口です。出口です。これに食べれば、途中に行きたいか。見とったら、分けない。
結構まあまあ大きな町だね。直進です。道見が続いてるんだね。さて、おじさんたちが今、同じくなんです。いやー、よかったね。ここまで来るんですよ。本当に走ったからね。10分、10分かかってれば。ゴールは見えてきましたよ。ドライブを歩めなきゃいけないと思うので。直進です。はい、直進は。で、右だったー。右車線です。その後、右方向です。右だったー。右方向です。そうなの。でも。この先、左方向です。左っぽかったけど。左方向です。着面、車庫、30分はあるの？目的地に無事到着しました。無事じゃないんですけど。何ですか、いや、かんの、これ。マジで？止めるところは、向こうか。息子のね。よし。あ、すごい。コンテナみたいな、あれだね。色が。軍人っぽい。してるけど。スカニアのね、工場から。なんだな。やっぱり、こびついてきました。到着しました。こういうのがスカニアの、どこだっけ、何時だっけ、工場から、そうですね。グローデックって、地図で言うと、
ところが一番好きだね。まあ、トップホールド、ちゃんと、これ、先手で言ってみよう。カイナの工場から、ずーっと越えて、奥に来る、これ、無駄しげ。一度も普通だったね。これ、2箇所。何箇所か。元の先端。まだ先端じゃないんだけど、ここまで来ました。ここの街は、DLC で追加した街ですね。になってるので、ちょっとね、今回から、この街をぐるっと、ぐるっとって、この辺の街を、回りたいと思います。で、範囲はね、結構狭く見えるけど、意外と広いんで、ここちょっと潰していこうかな。いっぱいあるんだけど、ね、オレンジはない。名前、国道の名前だね。そんな感じで。はい。やっていこうと思います。ということで。じゃあね。無事に到着しました。はい。で、2時間かかった。かかるもんだね。じゃあまた次回お会いしましょう。これちょっとやるか、今はわからないんですけど、でもやらないかも。まだね、違うゲームもいろいろ考えてるんで、もしそういうのもしできたらやっていきたいと思います。今日はここまで。じゃあまた次回お会いしましょう。バイバイ。